ダからバッドファンダ、チャートなどをまとめて見ていきたいと思います。このチャンネルの動画はコインポスターの提供でお送りしております。コインポスターが主催するアジア最大級のブロックチェーン Web3 カンファレンス WebX が今年も日本で開催されます。開催日は8月28日から29日、東京のザ・プリンスパークタワー東京で開催されます。先日のオードリー・タンの参戦に続いて、日本から岸田首相や水部青木氏の参戦も決まりまして、また話題になっております。なんとなく雰囲気知りたいという方は、去年の WebX 動画も期間限定で開放してますので、そちらもぜひ見てみてください。またこの WebX のチケットに関しては、概要欄のリンクから入っていただくと、通常価格よりも 20% オフで購入できるようになってますので、少しでも興味持った方いらっしゃいましたら、ぜひリンクから飛んでみてください。あと、ここから通常通り海外の状況を見ていきますと、まず昨日の米国の ETF のフローは、全体でプラス 0.78 億ドルの純流入を記録しています。これで全体では5日連続の流入を記録してますが、若干しぼんできた感がありますね。一方、香港の方はプラス 22.39BTC、ドル換算では126万ドル相当になってます。イーサはゼロとなってますね。あと、オンチェーンの方ではまたドイツ政府の売りが続いてまして、また多数の送金が確認されてます。昨日の時点でドイツ政府とタグ付けされているアドレスの保有量は 15,000BTC ほどだったんですが、それが一時 5,000BTC ほどまで減りまして、その後取引所からまた送り返すような動きがあってですね、現在では 9,000BTC ほどになってます。なので昨日からマイナス 6,000BTC ほど減ってますね。明日、明後日にはなくなるんでしょうかね。なくなった後の市場の動きに注目したいですね。あと他では JP モルガンが仮想通貨市場の回復は8月あたりになるだろうという予測を出したことが話題になっています。理由としては取引所のビットコインの準備金の減少などが挙げられています。8月回復、9月上昇は大方の予想通りとなってますが、果たしてその通りとなるのか注目ですね。ビットコインの価格は現在 56,900 ドルあたりを推移しております。昨日発表された注目指標の方では、米 CPI が総合前年比前回 3.3%、予想 3.1% に対して結果は 3.0% と、コアも予想の 3.4% に対して結果は 3.3% と下回る結果となりまして、米金利下落、米ドル安となっています。またこのタイミングで日銀の為替介入がありまして、ドル円は一時 157.4 円をつけて終わりとなっています。で、問題はこの後ですよね。その通常であれば金利が下がったら株式、その他仮想通貨関連株も上がるんですけども、今回に関しては金利下落から一時的に上がりましたけども、結果としては金利が下がってるのに株式、各指数が下がってる展開になっております。で、この動きから不可解で何が起こってるんだと、様々な説が出てですね、市場が一時的にパニックになってたんですが、私は個人的に一番納得のいく見方はですね、これまで米雇用統計とか各指標、パウエル議長の発言などで、年内利下げするのかしないのか、利下げの期待がある中で、各指数が A 定値を更新してたんですけども、今回の米 CPI の結果によって、もうほぼほぼ年内利下げが確定したと。なので市場の期待の膨らみ、ピークがですね、ここは天井と見て、利確、売りに走った層が多いんじゃないかという見解ですね。これが私としては一番しっくりくる見方なのかなと思いました。他の要因もあるかもしれませんけども、今のところはこの線が濃厚なのかなと思っておりますね。米国債金利は 4.22 を推移しておりまして、ナスダックが 2211、S&P500 が 5593、ダウ平均が 39,750、金ゴールドが 2,408 ドル、日経平均が 41,388 円、ドル円が 159.2 円となっております。個別株の方では、マイクロストラテジーが1対10の株式分割を発表してまして、8月7日の取引終了後に分配される予定とされています。マイクロストラテジーの株価は若干強くなってまして、プラス 4.0% となっております。あと他ではマイニング企業のアイリスエナジーがカルパーリサーチから空売りを仕掛けられているのも話題になっています。カルパーリサーチはですね、アイリスエナジーはモナコグランプリで優勝を目指しているが、トヨタのプリウスに乗ってると、事業規模に対して過大評価されているということを例え話で批判しています。この影響からアイリスエナジーの株価は急落してまして、1日でマイナス 13.1% を記録しています。ただこのカルパーリサーチの空売りの動きはですね、これまでの事例を見ても、株価がすぐに反発することもネタにされてるんで、今後この圧力が続くのかは微妙な空気になってますね。ビットコインの先物の方では OI は全体でプラス 0.4%、額としては282億ドル相当、比率としては全体ではロングが 50.1%、バイナスミはロングが 66.2% と上やりになっています。今後の指標としては本日7月12日に米 PPI、米ミシガン大学消費者信頼感指数、7月15日に中国の実質 GDP、米ニューヨーク連銀製造業景気指数、
7月16日に米小売売上高などが控えております。市場全体で見たら各指数下落してまして、ビットコイン仮想通貨市場もそれにつれて下がっておりますが、リスクオフの金が上がっている状況です。先日株式とビットコインの相関崩れの件を取り上げましたけど、下がるときはしっかりと連動するデジタルゴールド健在と、これからまた米 PPI、小売りなど、指標を控えてますけども、今回のこの動きを見るとですね、もうセオリー通りではないので読めなくなっちゃいましたよね。今回同様金利が下がっても下がるのか、それとも反発するのか。ビットコインのチャートだけ見たら、昨日一時上がった時6万ドルあたりまで到達してましたけども、弾かれて現在5万7000ドルあたりとなってます。先日から金が強くなってきてるのが個人的には気になるところですね。短期では上は6万を抜けて6万2000の攻防に迎えるかどうか、下サイド5万5000で耐えられるかが焦点になると思います。今後の市場のどこに引き続き注目ですね。あとはイーサーですね。価格的には強くないですが、ステーキング量が早期給料の 27.7% と過去最高に近づいているのが話題になっています。スポットイーサ ETF 取引開始の期待が高まっていると見られてますね。スポットイーサ ETF は7月26日までに取引されるという予測が多くなっているようですけども、今度は何事もなくうまくいくんでしょうかね。イーサの価格は現在3080ドル、BTC 建ては 0.0540 と昨日からは上がっております。先物の方では OI は全体でマイナス 0.7%、額として122億ドル相当、比率としては全体ではショートが 52.3%、バイナンス目はロングが 72.8% と下寄りになってます。こちらもビットコインとともにドル建てでは落ちてますが、BTC 建てでは昨日から上がっております。ドル建てチャートで見たらギリギリ3000のラインを保ってますが、強いとは言えない形状になってますね。短期では上は3200の攻防を抜けられるかどうか、下サイド2800で耐えられるかが焦点になると思います。イーサの今後にも注目ですね。あとここからその他の動向になります。バイデン大統領の言い間違いが話題になってますね。ハリス副大統領をトランプ副大統領と呼んだり、ウクライナのゼレンスキーをプーチンと呼んだり、討論会以降ですね、グダグダな展開が続いてます。大統領選の勝利者予想もだいぶ差がついてしまってますけども、このまま仮想通貨面に有利と言われているトランプが勝つんでしょうかね。あとは SEC の会計ルール SAB121 の廃止法案が正式に拒否されたようです。今までの流れはですね、この SEC の会計ルール上では企業が仮想通貨を保有するときに負債で計上しなければならないルールとされてまして、これが仮想通貨の普及の妨げになっていることから SEC の会計ルールを廃止する方向で賛同した議員たちが動いてたんですが、それに対してバイデンが拒否権を発動しまして、現政権では SAB121 廃止法案が通らないということになりました。その後また推進側がですね、バイデンの拒否権を覆す投票を行ったんですけども、今回賛成者が3分の2を下回って否決されたということで、正式に拒否が決まったようですね。また現在ではこの SEC の会計ルールは、銀行や証券会社に関しては緩和する必要があるんじゃないかとか、別の動きが出てるんですけども、当初のこの SAB121 が廃止されて、米国も仮想通貨に強気になるんじゃないかというような期待は少なくなっているのかなという気がしますね。あと SEC が BSD の調査を中止したのも話題になっています。以前までは SEC が BSD を証券認定して、BSD、またそれを発行しているパクソ社の調査に入っている動きを見せまして、バイナンスは BSD を廃止して、新たに FDUSD というステーブルを作って対応したという流れだったんですけども、今回パクソ社が SEC から調査中止の通知を受け取ったと声明を出しています。BUSD が復活するわけではないんですけども、様々なステーブルを発行しているパクソ社の懸念は一つ消えた形になってますね。現在バイナンスの BNB とかは特に上がってないですけど、バイナンス、パクサスの方で新たな動きがあるのか今後に注目ですね。あとはマレーシアのマイニング事業者が7億2200万ドル相当の電力を盗んだというのも話題になっています。で、この電力を盗むっていうね、タイトルが分かりづらいんですけど、今電気メーターをつけずにずっと電力を使って、無料で電気を使ってた違法なマイニング事業者のことを指しているようですね。で、このマイナーがですね、2018年から2023年の間に少なくとも34億リンギット、約7億2200万ドル相当の電力を無料で使ってたことが明らかになったという話のようですね。7億2200万ドルの電力使ってどれだけ儲かったんでしょうかね。これもそのうち景気が話題になるんでしょうかね。あと昨日コンバンドやセラーなど複数の DeFi サイトのフロントエンドがハッキングされて
フィッシングサイトにつながるようになってるといったのが話題になってましたね。各社調査中と声明を出してますが、この期間はサイトを開かずにしばらくアクセスしない方が良さそうですね。あとミーム関連では、イギアザレアのマザーが UWF ラブスとの提携を発表してまして、マザーが高騰しています。ただ提携の詳細はまだ明らかになってないようですね。市場が厳しい中、マザーは一時 50% 近く高騰してますね。未だにファンダが効いてますが、またここから永定値更新となるのか注目ですね。今日はこんなところですが、何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。